こで、ね、同じように粘っていければ、はい、それが2年内3年4年で続いていくんでしょうけど ね、そうですね、まあ、この森内投手も大学社会人を経て入ってきてまして、はい、もう今年29歳、うん、本当少年馬ですよ ね、 そうですね。ゲームは6回です。先頭は柳田、さあこの打球は左中間だ、打球伸びていく、そのままスタンドまで届いています、ホームラン。柳田選手のあの打球伸びるんですよね、すごいですよね、逆方向に、はい、力強さというのは今はあんまり感じなかったんですけどね、それでも打球は左中間のスタンドに飛び込んでいます。5対3、うまく打ったなって感じに見えたんですよね、それがあそこまで飛びますからね、はい、今の柳田のバッティング、チェンジアップが高めに浮きましたかね、受けたなんですね、はい、オープン戦これが4本目のホームランです。あそこまで飛ぶんですね、すごい、楽々この高いフェンスを越えていきました。